教育というのは人を育てることです。そして、教師という仕事は子供たちを育て、子供たちの行動を変容させ、今よりもより良い状態にしていく、この世界でも非常に貴重な尊い存在だと思っています。だからこそ、素晴らしい先生、素晴らしい教師には誰にでもなれるというわけではありません。もしあなたに理想の教師像があり、こんな教師になりたい、子供たちにとってこんな存在になりたいという夢や目標があるのであれば、その思いに臨場感を持たせ、そこに向かうだけの勇気を与えることが私にはできます。100% 間違いないのは、あなたが変われば子供が変わるということです。そして子供が変わればクラスは確実に変わります。その一歩を踏み出せるかどうかは今この瞬間の行動に変わります。ぜひこの言葉で少しでもやってみよう、動いてみようと思ってくださった方は私にご連絡をください。お待ちしております。